会においても最後の最後まで全身でエールを送っていただき、改めて心から御礼を申し上げます。そしてファンの皆様、クライマックスシリーズ出場本当におめでとうございます。今シーズンこんな素晴らしいご声援をいただきながら、ボギーが結果に終わらせてしまったことに心から深くお詫びを申し上げます。今シーズンのこの成績を真摯に受け止め、悔しさをしっかりと胸に刻んで、一回りも二回りも少しましになって、来年ここ京セラドームに戻ってきたい。そして来年こそは皆様方と共に CS を戦うシーズンに近い強く思っておりますので、来年以降もどうか変わらぬ温かいご声援を賜りますよう心からお願い申し上げます。それでは選手の皆さん、一気にパワーボールを通して、ぜひ。一気にパワーボールを通して、一気にお越しください。ありがとうございました。